他の方残りましたので、こちら、そうです。お待ちいただいていいですか。はい、やったりはげれたらしてる。はい、ということで、これ一応決勝戦になりますので、お願いします。はい、そしたら後で、表彰しますので、まあ車ですね、元へ戻しておいてもらってもいいですか。はい、すみません、ドローン選手権ご参加ありがとうございました。おめでとうございます。今日持って帰らんっていう方は。はい、そうしましたら、発表させていただきます。で、最終ですね、受付の方に勝利者ステッカー用意してます。で、もう今回ね、正直、ご参加していただいた方はみんなの分あります。なので、もうちょっとね、多めに用意してますんで、勝敗だけ発表させていただきます。はい、今回、ミニバイク VS カブミーティング2024、はい、勝った方はカブです。カブの方、バンザーイ、バンザーお願いします。はい、カブの方勝ちですね。ちなみに台数の方が115台になります。115台で、ミニバイクが、ちょっとだけ足らず93台という形になりましたので、黒色がミニバイク93台、カブが115台で、今回はカブの話でした。ありがとうございます。またね、来年も頑張ってやりたいなと思いますので、ぜひぜひ、仲間を連れて、次こそは勝ったるぞっていう形でお願いしたいと思いますので、お願いします。で、
きますので、できたらお並びいただけたらと思いますのでお願いします。チェックが欲しい方お願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。よかったら記念に1枚お願いします。はい、みんな集まってください。集まってください。よっしゃー。ありがとうございました。